しょちゃん、りっちゃん、りっちゃん、おそれさよチャンネル始まるよ。はい、みなさんこんにちは。しょちゃん、りっちゃん、けっちゃん、おそれさよチャンネル。今日はスクイーズのガシャポンを紹介します。最初はこっちのちっちゃい方開けて、伸びるおまんじゅう開けて、伸びるおまんじゅう、くまチョコ、くまちょっと、これはクリーナーか猫、これは紫芋のにゃんこ、にゃんこちゃん、にゃんこちゃん、なに、にゃーにゃー、食べてみて、ねえねえ、ビール、もちまんじゅう、じゃあ次にゃんもち、みかん、にゃんもち、紫芋、ピサもち白、ピサもちいちご、ピヨもちヨモギ、ピヨもちキビ、クマもち白、クマもちチョコ、カメロンパンじゃない。次は前からめっちゃ欲しかったカメロンパンです。レッツ開けるよ、うん、開ける。りっちゃんはストロベリー、しょっちゃんは多分チョコレートだと色的。わきはね、わしは抹茶、いや普通だ。何食べる？何食べる？よいしょ。桃手がベビーパウダーになんかそれつって、なんかつって、わかんない。かわいい。カメのメロンパン、チョコカメロンパン、メロンカメロンパン、イチゴカメロンパン、焼き色カメロンパン。おー、かわいい。大好き。あー、かわいい。このほっぺたが怖い。甘い香り付きだって。イエーイ。チョコカメロンパン、イチゴカメロンパン、メロンカメロンパン、焼き色カメロンパン。ね、ママ、ママこれ前さ、ドーナツのさ、スクイーズくじ引きやったじゃん。うん。あれと同じの。ドーナツ、うん、ね、これお気に入り。かわいい。見て。低反発。どうだ？え、見てて。低反発だ。スクイーズ。えいしょ。食べられません。食べられませんよ、普通に。いや。書いてあるから。ゼロ体はあるけど、ゼロ体確かに。次はどうする？これ入れる？次はドーナツ、ふわふわドーナツマスコット全何種類かは分かんないけど全6種で、なぜか15歳以上。なぜかガチャガチャの割には大きいよね、うん、あ、ちょっと硬い。ふわふわドーナツマスコット A、B、C、DE、F、 りっちゃん C だ、 D、 B、 かわいい、うん、お姉ちゃん D、 わきも D、 りっちゃん C。 じゃあ触り心地、あ、ちょっと固めな方のスクイーズ、紙ちゃうね、あ、紙、紙、紙、はい、うん、ちょっと固めだよ、色付きもないんだね、ふわふわドーナツ、うん、ちょっと固め、触ってみる？あ、うん、当たない。またベーピングしたパウダー、ありがとう。ちょっとあ、めっちゃ可愛い。ちょっと硬い。硬いね、ずいぶん硬いね、え、めっちゃ可愛い、可愛い、うん、飛んでリング、飛んでリング。リーちゃんのは多分 C かな、え、 C かな。ママほらね、ちょっとこれ立たんね立たね、すごい固めだね。
うん、ちょっと見て。あれの方が柔らかい。とかしてこれ。くじ引き。あら、ママって入れてる。ね、見て、ママが取れてる。モチッとアニマル風はね、もちもちして取れちゃう。はい。触ってみてどうぞ。でもこれ、ね、なんかさ、ミスタードーナツだけど、前ちっちゃい時買ったんだけど、なんかこれをちぎって食べたら、なんかめっちゃもちもちするやつ食べてやる。ねえ、ママ。ためメロンパンの方だもんな。なんか、わざわざ。ママ、これで。りっちゃんはこれでほら、もちもちパンだって前紹介して。あれだね、あの、UFO キャッチャーで撮ったカメさんの方が、柔らかい。なんか顔が失敗してる。本当だ、お母さんだ。え、見てて。多分スクイーズがもう多分400個以上でございます。はい、これも当てていいよ。赤だ、にぎにぎくらって。ね、マスター、これさ、違うバージョンだけど黒持ってたよね。うん、ブッシュ。またこれはなんだっけ、ナフシカ。これね、違うよ。ナフシカに出てくる。グレープって書いてあったよ。見て。にぎにぎグレープ。見て。にぎにぎナフシカ。めっちゃ笑った。あ、ママ私ね、面白いことできる。めっちゃ笑ったよ。本当だ。これはね、100均で買ったの。中身がスライムだね。え、マジ？あ、だから柔らかいんだ。100均で売ってたの。え、マジすごい。マルシン玩具で買ったやつは色が変わるやつだから、まだまああっちの方がまだね。マルシン玩具で買ったのここに多分置いてた。ママ見て。うー、一個だけでかくなった。ほら、あら、君絞りなさい。なんでここ絞りなさい。だって君早う見て。絞りなさい。3つほら、せっちゃん見て。本当だ。本当は透明の袋なのに。あ、見て、デッドケースクリーズ。うん、私やっちゃいけないことやっちゃった。何？お花がピンって出て、ここはお花ということにしよう。君はここで息をするんだよ。ね、見て、ママ、なんか。うん、すごい、お耳みたい。ね、見て。カメロンパンがいっぱいになってきた。ね、見て、見て。ほら。すごい、そこだけ柔らかくて出やすいのかな。ね、見て、タントレット。あ、かわいいね。え、めっちゃ気持ちいい。ママ、ほら、割ってもいいよ。日曜日にこう行けたら、日曜日に取りに行けたらいいけどね。うん、あのね、イオンって何？遠いイオンじゃない。どこかは秘密。そういう、ね、鳥って何？ん？鳥って何？鳥？一回だけも行ったことある。鳥？鳥？ヒントはね、なんとまだ言ったやつ。日曜日にUFO キャッチャーで取りに行けたらいいねっていう話をしてたの。そうです。一体じゃあもう、もうそろそろ皆さんもぜひ買ってみてください。バイバイ。グッドボタンもよろしくね。バイバイ。グレープ、グレープ、クーバー、クーバー。チャンネル登録よろしくね。また見てね。バイバイ。